武器集め、何でも武器になる RPG。 どうもアラヤンです。前回は魔王城を突破して3つ目のエンディングを見たところでした。今回は最後のエンディングを見るために図鑑をコンプリートしようと魔王を捕まえに来たところでしたね。でここのまず魔界の灯籠、こいつがまずまだ取ってないアイテムなんで、これは取って、今魔王城の中間地点セーブポイントのところまで来てますよ。ここで捕まえるのはダイヤモンド柱とあとは魔王だけかな。早速ダイヤモンド柱いますね。精霊王がやばそう。あー、うじゃうじゃ虫もいてんぞ。あそこの位置、この方向を向けばコンビニが攻撃当たるんじゃない？いいね。で、うじゃうじゃ虫は直線に入らないようにしたら大丈夫だから、さっきうじゃうじゃ虫をなんとか倒してしまいたいな。すげえ、うじゃうじゃ虫上にもいますよね。いた、うじゃうじゃ虫。さあ、でダイヤモンド柱なんですけど、やばいな、魔法攻撃できるものが全然持ってないね。虫取り網虫取り網か。あー、これはきついぞ。いけるかな、この距離だったら。草生えるソードで、あー、これでも1か。やばい、防御力ダウン。よし、右から来てんのがやべえな。囲まれそうな気がする。よし、この並びにしといて、よし、そろそろ捕まえられるんじゃないの。無理か、もっと減らした方がいいのか。きついね、結構ダイヤモンド中きついな。よし、この位置で戦うぞ。削れ削れ、そろそろいけるかな。よし、捕まえた、ダイヤモンド中で。こいつどうやって倒そう。どうしようかな。必殺技いきますか。切り捨て、ごめん、効くか。5 石化してる間に殴って、あ、強すぎて草生えるソードも耐久値減っていくんですね。メッキしといたらよかったな。まあ、997耐久値あるから、まあまず全部なくなることはないっしょ。こいつが強えわ。魔法武器のないこいつがかなり強い。よし、やっと撃破、なんとか。さあ、トロを全部取ったら部屋が真っ暗になるかと思いましたけど、ちょっと暗くなっただけでしたね。さあ、うじゃうじゃ虫と精霊王がいてるぞ。魔法武器があった、現実の洞窟。いけ、炎。あれ、当たってねえな。オッケー、
横からブラッドゲイズが来てる。ジャジム氏が怖いわ。メッキ剥がされっからね。よし撃破。こいつは鬼キノコですね。フィールドにいてるモンスター。よし必殺奥義が使えるようになったぞ。あとは精霊王に、精霊王どこ行った。あれ死神がいてる。さあこいつにミラクル斬り、いけ。 OK 全回復。精霊王どこ行った。あいた、あっちか。部屋の中の灯籠を全部取ったらどの階の灯籠も全てなくなっちゃうんですね。他の部屋も真っ暗になっちゃってますよ。さあこの位置だったら平和村で攻撃できるよね。 OK。 左からダイヤモンド柱が来てるから、現実の洞窟で撃破。届かない、いけ。よし、はじめから海装備したせいで何も見えないぞ。やっと来た最上階。さあ魔王と戦うぞ。来た魔王ドルハーバー、捕まえてやるぞ。ちょっとまた来たの君ってちょっと来すぎじゃない。もしかして暇つぶしみたいなノリで来てない。え、なんで封印されたのにここにいるのかって。まあ形式的には封印されたんだが、別にわざわざクリスタルの中とかに封印されなくてもちゃんとここでおとなしくしてれば実は OK なのだよ。封印中はちゃんと封印手当もつくから、部下に食材とか買いに行かせれば生活には困らないしな。つまりしばらくはここで引きこもり生活ってわけだ。結構いい仕事なんだ魔王っていうのは。ははは、は会社員的な感じなんですね。ともかくまたここまで来たということは、この魔王に挑戦する権利があるということだ。我は全力で君と戦い魔王としての役目を全うするのみ。ちなみにもし負けて再挑戦しに来た時にはこのテキストはスキップできるから安心してくれよな。前回と同じこと言ってますね。これはルーチンワークなんでしょうかね。さあ少女よ、貴様の力を再度見せてもらおうではないか。言っておくが我は前より数段強いぞ。やっぱり強くなりますよねドルハーバ。さあまずは一列ずれて行動強化来い。来た、行動回数上昇。いてーいてー、マジか、2回攻撃してくんやん。さあこれでとりあえずまずはクマの剣で削っていこう。混乱と魔界なんちゃら剣、なんだこれ。行動が逆になる。またこんなやってきて、はい、薬草で直して。基本魔王が 2回連続行動になってますね。その分結構強くなってんな。2回攻撃してくんぞ。せーで1回1回回復しないといけないぐらいのダメージを普通に食らう。だいぶやべえなこいつ。さあだいぶ削ってきたぞ。いって、死ぬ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 。あと1発は大丈夫か。もう1発はちょっと怪しいね。ここら辺で枯れ木に切り替えて、枯れ木でまずは切り捨て、ごめん。これで石化するでしょう。よし、
で削って削って、あ、石化の切れんのが早い。来た、凍結カード。もうでも行動回数強化消えてますからね、大丈夫大丈夫。よし、回復、薬草は大丈夫そうね。あともうちょい削れるか。いって、これめっちゃきついんすけど、数段強くなってるっていうか倍ぐらいの強さになってますよね。同じ行動を2回やってくるのかな。いてー、この炎強い。そろそろ HP1 じゃないのか。もう一発ぐらい大丈夫か。あー、きついきついきつい。よし、回復。これでもう薬草半分使っちゃってんもんね。さあ、これで HP1 でしょう。ここで虫取り網でいけ。無理。くっそー。もう一回。よっしゃー、魔王ドルハーバーゲット。倒しちゃいましたよ。倒したっていうか捕まえちゃいましたよ、魔王。よっしゃー、これでダイヤモンド中と魔王ドルハーバーをゲットですね。魔界の灯籠もゲットしたから、あとはチェックタイルだけなんだよな。とりあえず鑑定していくか。さあ、ダイヤモンド中。世界一硬い生き物、物理攻撃など全く効かない。防御力を下げる 50%。 さあ、それから魔界の灯籠。あ、炎が出るね。魔界で作られた邪悪な灯籠、紫の炎がかなり魔界っぽい。炎が発生。魔界っぽいってどういう感じでしょうかね。あー、倒されちゃいました。よし、さて、ちょっと次は魔王ドルハーバーを行きたいな。あー、そうか、行動が逆に、忘れてた。魔界巨剣かな。世界を滅ぼさんとする魔王、実は世界平和を願っている。2回攻撃と混乱 20%。 まあまあ、モンスターにしては強い方って感じかな。ああ、反対だ、やばいやばい。いけ、ミラクル斬り。よし、さあ、これで、ああ、さあ、またバグって止まっちゃいましたけど、どこからかな。あー、オッケーオッケー、よかった。魔王城の半ばからじゃなくてよかった。ドルハーバーを鑑定し終わったところからですかね。あー、ですね、よかった。さあ、ということで、あとは残り一つ、チェックタイルですよね。チェックタイルはなんか奇抜な家の中にあるとかってあったけど、それは一体どこなんだ。あんなタイル見たことないんですけどね。とりあえず家を全部回っていきます。魔女の家行きますか。あ、これか。あ、ゲット、チェックタイル見つけた。あ、オッケーオッケー、これで図鑑コンプリートじゃないですか。モンスターはどっか行ってないか。いたいたいた、こいつで試すぞ。チェックタイル、チェックで派手なタイル、若干趣味が何でもない。おお、ドラムロールが鳴ってる。感謝のトロフィーを手に入れた。やったー、これで開いた。毒ダメージ、これで全部図鑑コンプリートでしょ。やべえ、毒ダメージで死にそう。はい、回復。レベルが上がりそうなんだよな。オッケー、レベルアップ。もう意味ないっちゃ意味ないけどね。さあ、ちょっと図鑑見てみましょうか。オッケー、 100%、 318個全部揃えたぞ。よし、これで家に帰りましょう。ほふく前進で帰った。オッケーオッケー。さ
さあ、てことでこれで全部集め終わったから、草生えるソード装備して、これね、最後のトロフィーね、武器図鑑をすべて埋めた想像を超えるものに贈られるトロフィー。このゲームを遊び尽くしてくれて本当にありがとう、作者。あ、こんなん見れたんですね。伝説のトロフィーは試練を乗り越え伝説の武器を手にした者に贈られるトロフィー。総額100万円売り上げた武器商人の王に贈られるトロフィー、商人王のトロフィー。それから勇者のトロフィー、魔王を討伐した勇敢で屈強な者に贈られるトロフィー。どうもどうも。ってことで、じゃあラストの感謝のトロフィーのエンディング見てみましょうか。さあ、感謝のトロフィーエンド、最後のエンド見ますよ。お姉ちゃん本当に手に入れたんだね、伝説の武器、強すぎて草生えるソード、わーい、かっこいい。それにしても随分いろんな武器集めてたね、何種類ぐらいあるの。上子はポンミに完成した武器図鑑を見せた。え、なにこれ、おー、これ全部集めたの？お姉ちゃん何者？あ、お客さんかな？はーい。おほほほ、雨のおはばりじゃないですか。洞窟から出てきちゃったんですか？あー、どうも、神です。軽い。固まっちゃってますね。上子よ、そなたは全ての武器を集めるという偉業を成し遂げてしまった。そなたはこの世の武器を知り尽くし、武器の持つ可能性を最大まで高めた。まさに武器を司る者にふさわしい。我も長いこと神をやってきた。そろそろ引退時と考えている。もしかして神の座を上子が継ぐんですか？押し付けられてる感じしますけど、それって上子を2代目武器の神として認定する。神様になっちゃいましたね。お姉ちゃんが神に。そうは言っても神って実際何をすればいいんですか？武器の神の仕事、武器の神の仕事、それは武器の発展を陰で支えることだ。例えば今回の伝説の武器のようなものだ。ああ、言っていなかったか、実は伝説の武器の噂は我が流したのだよ。ああ、そうなんですか。そうすることでみんな武器を求めて奮起する。武器文化の発展につながるからな。まあ、まさか本当に伝説の武器を手に入れる者が現れるとは思わなかったがな。なんか予想してた神とは違うような。確かにね。いや、これも立派な神としての役割である。神としての役割っていうか、噂話を流しただけでしょ。今で言うところのツイッターで流したような感じですよね。 SNS で神様がつぶやいた的な感じかな。魔王のいない平和な世界では戦いの必要性も薄れ、いずれ武器の文化は廃れてしまう。しかし武器とは古代から存在する歴史ある文化、簡単に終わらせてはならない。なぜなら武器はロマンだからだ。古代から人々の中二病を刺激し続ける、それが武器だ。我はそのロマンを未来永劫を守るため神となり武器を守り続けているのだ。別にいてもいなくてもいい神様って感じがしますよね、こんなこと言われると。ロマンか、私にはよくわからないけど。お姉ちゃんはそういうの大好きだもんね。神になるんでしょ、お姉ちゃん頑張ってね。2代目武器の神上子よ、神として今後の武器の発展のため誠心誠意尽くすように。ロマンを守るためにな。上子は神様になっちゃったんですね。どういう状況これ。こうして上子は神となった。
上子は人間を超越した存在となったのだ。武器の神上子は今日も世界を見守り続けている。ロマンを守るためエンディング4分の4上子神となるこれが最後のエンディングでしたね。さあ4つのエンディング全部コンプリートしましたよ。武器集め、あーエンディングがある。サンキューフォープレイング、トロフィーコンプおめでとう。武器集めをとことん遊び尽くしてくれたあなたに最上級の感謝を送ります。作者様からのメッセージいただきました。ありがとうございました。楽しめましたね。あー終わっちゃいました。さあ武器集め、 Windows のブラウザーゲームですけどもね、結構やり込み要素もたくさんあって、ストーリークリアするだけじゃなくってね、面白かったですよね。まずとりあえず普通にクリアしたら、行くのは多分強すぎて草生えるソード取ってきてポンミに報告して終了する伝説のトロフィーでしょ。でそれから武器を100万円打った時に承認王のトロフィーがあって、魔王を倒して初めて勇者のトロフィーを手に入れて、で魔王を倒してから2回目魔王城に行ったら魔王を捕まえることができるから、それで魔王を武器にして図鑑をコンプしたら最後の感謝のトロフィーエンドが見れると。4つのマルチエンド全部見ちゃいました。うん、結構斬新な発想といいますかね、このフィールド上のオブジェクトを全部拾って武器にしていくっていうのはすごく面白かったですね。で結構こうストーリーもあんまり大したことないんかなとか思ってたんですけど、結構ちゃんと作ってあって、でこうギャグのセンスっていうんですか、笑いのセンスもなかなか面白くてですね、私は結構楽しめましたね。最後までほとんどぶっ通してやってる感じですもんね。はい、いやー武器集め楽しませていただきました。この作者様の他に作ったゲームも何やらあるみたいなんで、そっちの方も一回やってみたいなと思ってますので、まあ、機会があればその辺はまた動画の方にアップしていこうと思います。武器集めおすすめですので、ぜひ皆さんプレイしてみてください。じゃあ今回はこの辺で。この動画を面白いと思っていただけたら、チャンネル登録と高評価ボタンを押してってください。また皆様からのコメントが励みになります。ぜひよろしくお願いします。ではでは、お疲れ様でした。